からチベットへにご来場いただきましてありがとうございます。恒例に先立ちましていくつかのお願いがあります。客席内での写真撮影、録音、録画並びに飲食はできませんのでご協力ください。また携帯電話はマナーモードにするか電源をお切りください。また上映中のお話し声などは他のお客様のご迷惑にもなりますのでご注意ください。ですが笑い声や歓声などは大歓迎です。小さなお子様をお連れのお客様にお願いいたします。お子様がステージに上がったりしないようご協力をお願いいたします。またロビーに出られる際にはご案内しますので入り口スタッフまでお声かけください。またロビーにてチベットのポスターなどを販売しております。またお配りしたアンケートにもご協力ください。まもなく開演です。最後までごゆっくりお楽しみください。それで、私もメモしよ
じゃ宿題やったことにならないよ。だよね。これから図書館でも行く？だね。私これからピアノ教室。今週発表会があるから休めないの。私も英語の1級へのテストがあるから休めないや。私もプールなの。忙しいね。あ、俺もダメだ。なんかあんの？帰ってゲームを通知しなきゃ。宿題やってから。あ、やっぱりね。じゃあ宿題はそれぞれで頑張るってことで。そうだね。チベットか遠いのかな？わかんない。ねえ、チベットの子供もうちらみたいなのかな？うちらみたいって学校行って塾行って習い事して宿題やって超ハードスケジュールみたいな。どうなんだろうね。遠いのかな。そりゃ外国だから遠いでしょ。でもさ、近いんだったらさ、図書館行くより本物のチベット行けばよくね。私プールだから行けない。いやいや外国だから。あー、飛行機乗りてー。あんた人の話聞いてる？でもちょっとわかる。どうせならそういいところに行ってみたいよね。いいねのんびりしてさ、だな。飛行機乗りたいよね。ファーストクラスでさ。いいね。どうせ外国行くならフランス経由で帰りたいよね。フランスパン食いてー。いいね。気楽だよね。ああ、疲れてきちゃった。私も。やだ、首映っちゃった。いつもご利用いただきありがとうございます。この列車はただいま車両点検のため5分遅れで運行しております。お急ぎのお客様には大変ご迷惑をおかけしておりますことをお詫びいたします。ラッキー5分は寝るね。だね、休憩休憩。じゃあ私も。じゃあ俺も寝るわ。はやってみんな寝てるし。いいや、私も寝ちゃう。大変お待たせいたしました。次はチベットに到着いたします。あ、すんげえ寝てた。白石、もう過ぎてる？もう朝じゃねえよ、起きろって。何ここ終点？ちょっと嘘。寝過ごした？ちょっと待って、何か変だよ。ピンポーン、わかった。ここは終点苫小牧。いやいや、ブブーちげえだろ。だっていつもの景色と違うよ。ずっと草から何もない。とりあえず降りてみる？すみません、誰かいますか？ねえ、ちょっと変な人が来たらどうするの？いやだって誰もいないんだもん。確かにね。すいません、誰か。誰かいませんか？誰騒いでいるの？その黒くて大きくて毛深い動物は何ですか？この子はヤクだよ。ヤク？初めて見た。でっかい動物だな。なんだか慣れない子たちね。どこの村から来たの？村？私たち学校が終わって電車に乗って帰ろうと思ってて、それでちょっとだけ居眠りしちゃったんです。そしたらいつの間にかここに。おかしなこと言うね。人さらいもあったのかね？人さらい？そんな！ど
どうしたの？大丈夫？それをちょっと私に見せてごらん。ゆっくりと呼吸をして。そうそう、大丈夫。時期に良くなるよ。もしかしてあんたたちよその国から来たのかい？よその国？ここはとても高い場所にある土地だからね。外国から来た人はこんな風に具合が悪くなることもあるんだよ。外国？ここどこなんですか？おかしな子たちだね。チベットに決まってるじゃないか。チベット？いつの間に飛行機乗ってたっけ？乗ってないよ。だって外国だろ？チベットだろ？電車乗ってたはずなのに。てかやっば、ピアノに間に合わない。早く帰らなきゃ。私も英語行かなきゃいけなかったのに。どうしよう。あんたらどうしてそんなに急いでるの？なんだか知らないけれどせっかく来たんだ。少しだけでもゆっくりしていきな。どうする？はあ、まあどうにもならなさそうだよね。電車も見当たらないし。チベットに来ちゃったんだもんな。だよね。具合大丈夫？うん、大丈夫。おばちゃんの言う通りゆっくり呼吸をしたら元気になってきたよ。そりゃよかった。じゃあチベットのお話を聞かせてあげるからよく聞くんだよ。チベットがどんな風にできたかわかるからね。質問読んでおやり。はい。昔々、大昔、高い空の上に観音様とサッタという弟子がおりました。観音様はサッタを呼び、こう告げました。さったよ、ここにおいで。はい、観音様。お前も修行を始める時が来た。猿の姿となって下界に降りるのだ。え、猿ですか？そうだ、決して迷わず修行をするのだよ。観音様は優しいけれどもきっぱりとサッタに告げました。はい、観音様、決して迷わず修行に励みます。下界の高原に降り立ったサッタは険しい岩山の上で修行を始めました。そこへ人間に化けた岩の女の妖怪がやってきました。そしてサッタににじり寄りこうささやきました。サッタ様。目を閉じ座禅を組んで一心に修行していたサッタは娘を開けて声のする方に顔を向けました。私と結婚してくださいます。何？何だと？お前は誰だ？私は悪い行いをしたために岩の妖怪になって生まれた女です。だが人間の姿をしてるじゃないか。はい、あなたと結婚するため化けてきました。私たちは結婚しなければならない運命なんです。サッタは気を取り直そうとゆっくりと息を吐きました。それから観音様のお顔を思い浮かべ努めて静かに言いました。私は観音様の弟子なのだ。結婚などできないのだ。ああ、もし結婚できないならばどこかの妖怪と結婚して毎日1万の生き物を殺し1000人もの人間を食い殺しましょう。1000人の人間を食い殺す？そして妖怪の子供をたくさん産むでしょう。その子供たちはこの高原の生き物を皆食い殺してしまうでしょう。サッタは妖怪から目をそらし天を仰いで言いました。私は観音様の弟子なのだからこの女と結婚はできない。だが結婚しなければ高原の生き物たちが皆食い殺されてしまう。妖怪は悩むサッタの横顔を微笑みながら見つめこう言いました。そんな恐ろしいことになってもいいのですか？そして声を低めて
もう一度ささやきました。いいのですか？ああ、困った。どうすればいいのだ。観音様、私は一体どうしたらいいのでしょうか。サッタはひざまずいて祈りました。観音様、私をお助けください。サッタの祈りは高原の風に乗って空へと登っていきました。しばらくして風の音が止むと、はるか彼方から厳かな声がはっきりと聞こえてきました。サッタよ、よーくわかった。お前は妖怪と結婚するがよい。え、観音様、結婚してもよろしいのですか？お許しありがとうございます。観音様からお許しをいただいたサッタと妖怪は結婚式を挙げました。そして間もなく6匹の猿の子供が生まれました。私は地獄の世界から生まれてきた。そこは苦しみばかりの世界だったので、苦しみ続けることに慣れてしまった。私は腹をすかした鬼の世界から生まれてきた。顔つき悪く、いつも腹ペコで喉が渇いている。私はこき使われる動物の世界から生まれてきた。愚か者で自分からは何もしようとしない。私は喧嘩の世界から生まれてきた。意地が悪く喧嘩ばかりしている。私は人間の世界から生まれてきた。頭はいいけれど欲しいものがたくさんあっていつも不満を持っている。私は天の上の世界から生まれてきた。心は穏やかだけれど何の夢も喜びも持っていない。3年が経って6匹の小猿たちは500匹にも増えました。猿たちはたくさんの果物を全部食べ尽くしてしまい、もう何も食べるものがなくなりました。500匹の小猿たちは腹減ったよ、腹減ったよと叫ぶ毎日でした。サッタは荒れ野を呆然と眺めながら深いため息とともにこうつぶやきました。観音様、あなたに結婚を許してもらい、きっと幸せになれると思っていました。でも子供は増え続け、食べ物はなくなり、大変なことになってしまいました。どうか子供たちをお助けください。サッタと妖怪の祈りは高原の風に乗って空へと登っていきました。しばらくして風の音が止むと、はるか彼方から再び厳かな声がはっきりと聞こえてきました。お前たちの苦しみはよーくわかった。子供たちを助けてあげよう。私の天の蔵には大麦、小麦、エンドウ、そば、はだか麦の種が山ほどある。それをお前たちの高原にまいてあげよう。観音様の厳かな声とともに空の上からたくさんの種が降ってきました。種は広い高原に飛び散り、耕しもしないのに瞬く間に麦や豆がいっぱい実りました。サッタと妖怪は大喜びで空を仰ぎました。観音様、ありがとうございます。子供たちを助けていただいてありがとうございます。さあ、みんな腹いっぱい食べなさい。わーいわーい。500匹の小猿たちは腹いっぱい麦や豆を食べました。それからだんだん尻尾は短くなり、人間の形に変わっていきました。私の血を引いた子供たちは心穏やかで思いやりが深い人間となったのです。私の血を引いた子供たちは欲が強く喧嘩の好きな人間になったのです。サッタと妖怪の血を引く子供たちはどんどん増えていきました。やがて初めての王様が生まれ、高原はチベットという国になりました。チベットの人たちの始まりが猿と妖怪だったとは、なんとも不思議な昔話。チベットの始まりのお話はこ
これでおしまい。おばちゃん、猿と妖怪から生まれたの？私もおじいちゃんとおばあちゃんの、そのまたおじいちゃんとおばあちゃんの、そのまたずーっとおじいちゃんとおばあちゃんがそうだったらしいね。おばちゃんは猿と妖怪どっちに似たの？そりゃ温厚的な性格だから猿だね。それよりあんたたち何人いる？一人、二人、三人、四人、五人、六人。六人。おやおや、これは面白いね。どうして？チベットの始まりのお話で6匹の猿が生まれただろ。それがあんたたちなんだよ。だって私たちチベット人じゃないよ。同じ顔をしているじゃないか。それに赤ん坊の時、背中やお尻に青い模様があっただろ。青い模様？知ってるよ。うちの弟とお風呂に入った時見たことある。そうだろ。チベット人も外国人も同じ。そっか。同じなんだね。さてと、私はヤクをくしゃのところに連れて行くからもう行くよ。行っちゃうの？チベット人だってね、忙しいんだから。おばちゃん、お姉ちゃん、そしてヤク、お話を聞かせてくれてありがとう。どういたしまして。そうだ、この道をまっすぐ行ってごらん。今日はお祭りがあるからね。お祭り？行くといいよ。お祭り？私お祭り大好き。面白そうだね。気をつけていくんだよ。はーい、ありがとう。よーし、それじゃあ出発！わー、びっくりした。まあ見慣れない子がたくさん。こんにちは。こんにちは。どこの村から来たの？村っていうか。外国。へえ、私外国の人とはまあ初めて。私たちも初めてチベットに来たの。さっきおばちゃんとお姉ちゃんからお話を聞いたんだ。そう。チベットの人たちもね、私たちもね、みんな同じなんだって。さあね、同じところもたくさんあるわね。あ、宿題。あー、そうだった。なんだかわからないけど、忙しそうね。でも、チベットに来てくれて嬉しい。ありがとう。じゃあ、私も一つお話をしましょうか。聞きたい。聞きたい。じゃあどうぞ座って座って。昔々、大昔、カーシーという国の森に鳥、ウサギ、猿とゾウが住んでいました。4匹はとても仲が良く、心配事もなく楽しく暮らしていました。そんなある日、おー、おしゃれさん。こんにちは。ゾウさん、こんにちは。朝ごはんは済んだ？済んだ。あれ、うさぎさんと何をしているの？あ、おさるさん、こんにちは。今、ゾウさんとしりとりをやっているんだ。ゾウさんがと言ったんだけど、思いつかなくて。あ、鳥だよ、鳥。呼んだ？あ、鳥さん、今しりとりをやっていてね、鳥って言ってしまったんだ。ところで、気になっていることがあるんだけど。ああ、昼ご飯のことだね。いや、きっとやつのことでしょう。いやいや、晩ご飯のことじゃないかな。いいえ、私たちの4匹のことですよ。ああ、誰が一番大食いかっていうことだね。ご飯のことじゃないって。4匹のうち誰が一番年上なんだろうということなんだ。自分がいつ生まれたかなんて知らないな。
4匹は誰が一番年上なのかあれやこれや話し合いました。しかしなかなかそれをするいい方法が見つかりません。一日中話した後、突然鳥が立ち上がって言いました。みんないい方法思いついたよ。どんな？ここにイチジクの木がある。みんなが初めてイチジクの木を見たとき、この木の高さはどれぐらいだったか、それを比べるとわかるんじゃないだろうか。わかるかな？まずゾウさん、あなたが見たときはどうだった？私が父さんやお母さん、兄弟とこの道をやってきたとき、この木や私の体と高さだったよ。そうか。それじゃあサルさんが見たときはどうだった？私がお父さんやお母さん、姉妹とこの道をやってきたとき、この木は私の体と同じ高さだったよ。そうか。ふんふん。サルさんはゾウさんより体が小さい。だからサルさんがこの木を見た時の方が木は小さかったということになる。つまりサルさんがこの木を見た時の方が昔っていうことになる。したがってサルさんの方が年上。なるほど。おお、素晴らしい。大天才。我ながら素晴らしい思いつきだ。さて、ウサギさんが見た時はどうだった？この木がまだ小さかった頃だ。私は葉っぱの上の雫を舐めるのが大好きだった。そりゃ甘かった。ウサギさんはこの木がまだ双葉だった頃に見たんだね。ということはサルさんよりウサギさんの方が年上。なるほど。おお、素晴らしい。それじゃあ鳥さんが見た時はどうだった？私がある木の実を食べた時のことだ。食べ終わってここまで飛んできた時、急に腹がゴロゴロゴロとなって、思わず糞を落としてしまった。その糞の中の種からこのイチジクの木が育ったのだよ。この木、鳥さんの糞から生えたの？でもそういうことは鳥さんが一番昔のことを知っていることだ。私たちの中で一番年上なのは鳥さん。こうして4匹の動物たちは誰が一番年上かを知りました。それからはゾウはみんなを敬い、サルはウサギと鳥を敬い、ウサギは鳥を敬うようになりました。でも急な坂を登るときはゾウの上にサルが乗り、サルの上にウサギが乗り、ウサギの上に鳥が乗るようになりました。それから4匹はもっといい行いをしようと思い約束を作りました。これから生きているものを殺すことをやめて命のないものを食べることにしよう。これからは人のものを取り上げて自分のものにすることはやめよう。持ち主のあるものは諦めて持ち主のないものだけを食べることにしよう。これからは嘘をやめよう。無駄なことをしゃべるのをやめてよく考えたことを話そう。私たちはこうしていくつかの約束を決めた。動物たちはこの約束を仲間たちにも伝えました。そして動物たちの世界はとても素晴らしいものになりました。それを見て喜んだ神様は動物たちの世界に恵みの雨を降らせてくれました。恵みの雨はたくさんの花や果物を育てました。その花や果物は人間の世界も豊かにしてくれました。そんなある日、王様がこの国はこんなに豊かでうまくいっている。それは私の力が素晴らしいからだと国のみんなが思っていると信じていた。しかし町の中でこっそり聞いてみると、大臣や兵隊や町のやつらは自分がしっかり働いているからこの国が豊かなんだと言っているじゃないか。なんとけしからん。王様は本当のことを知るためにバラナスという国に向かいました。そこには世界のことを何でも知っている1000人がいたのです。おお、仙人様、どうしても知りたいことがあり、カーシーの国よりやってまいりました。ほう、それはご苦労なことだったな。って何を？私の国はとても豊かでうまくいっています。
それは私の力が優れているからだと思っていました。しかし、他の者たちは自分がしっかり働いているからだと思っているのです。なんとけしからんことでしょう。ほう、人間とはそんなものだよ。先生様、本当のことを教えてください。よろしい。教えよう。それはその国にいる4匹の動物の力なのだ。何ですと、動物ごときにどうしてそんな力が。あの動物たちはいくつか約束を作った。命を襲わず人のものを奪わず嘘をつかず。その約束を守った動物たちの力でカーシーを素晴らしい国となったのだろう。そんなことがあったのですか。私は何も知らずに自分の力が全てだと思い込んでいました。王様といえただの人間どこの国でも同じことだよ。王様はやっと本当のことを知りました。そしてその約束をお妃、王子、大臣、兵隊、町の人たちに伝えました。国中の人たちはこの約束を大切に守って暮らし始めました。カーシーの国は一人一人の力でもっともっと素晴らしい国となっていきました。その様子を天から見ていた神様は大変喜びました。4匹の動物たちが世界を素晴らしいものにした。これで4匹の動物と約束というお話をしまい。知ってた？初めて聞いた。自分より年を取ってる方が偉いのかな。さきは今何歳？9歳。じゃあ私が上だから私のことを敬うんだよ。敬う？ほのかは今何歳？9歳。じゃあ私の方が上だから私のこと敬うんだよ。みんな同じ学年なんだから大して変わんないじゃん。そうだよね。人は動物に学べってことね。実に深い教えだ。本当に分かってる？分かってるってば。でも本当大事な話を聞かせてもらったよね。敬うか。私いつもできているのかな。あなたたちにもお父さん、お母さん、おじいちゃん、おばあちゃん、そのまたおじいちゃん、おばあちゃんがいたはずでしょ。あ、さっき聞いたよ。6匹のお猿さんのお話でしょ。そう、それがチベットの始まりのお話。そっか、それは今でもつながっているってことだよね。その通り。だからきっと敬うことだってちゃんとできてると思うわ。おじいちゃん、おばあちゃん、お父さん、お母さん。あ、先生たちもだよね。そうだよね。仲間や大人たち、それから動物たち、大事にしなくちゃね。でしょ。私年上だからね。ねえ、ちょっとさっきと同じ話になってるよ。ほんとだ。さてと、私もお祭りの準備に行かなくちゃ。面白い話を聞かせてくれてどうもありがとう。ありがとう。どういたしまして。またね。バイバイ。なんか聞こえない？
今くらい近いような。よくわかんないって何しに来たの？何かしようと思って来たわけじゃないの。でも毎日やることはすごくたくさんあるんだ。それは楽しいことだと思ってたんだけど、たまにはさ、ちょっと遠いところに行ってのんびりしたいなって思ってたの。それで来ちゃったんかなーなんて。よくわからないけど、遠いところから来たのね。あなたたちは何してたの？お祭りで歌う歌の練習中なの。何の歌？この歌はね、昔のある偉いお坊さんが作った詩なの。そのお坊さんは歌や詩を作ってばかりいたので、けしからんやつだって北の人々に捕まって遠いところに連れて行かれたの。すごーく綺麗な歌なのに。でしょ？だからチベットの人たちはこんなお坊さんが大好きだったの。で、私は一人になって一旦そういうところへ飛んでいく。そこで生まれ変わって同じところへ戻ってくるよっていう人を作ったんだって。お坊さんが生まれ変わる？そう、チベットではお坊さんもそうじゃない人もみんな生まれ変わるけど。あなた方はそうではないの？そうなの？私知らない。初めて聞いた。へえ、あなたたちはいっぱいしか生きられないの。かわいそうな人たちね。なんだかすげえショック。でも、いい歌でしょ？ねえ、お姉ちゃんたち、もう一回聞かせてくれない？もちろん。これより10分間の休憩をいただきます。